むしろ良かった。実現せず終わった日本と韓国の約束とは、一つ目は、ビザ免除。パスポートなしで日韓を、じゃんじゃん往来できるようにしよう。というビザの入国審査のなくす構想。実現すれば、ドライブ感覚で行き来できたが、韓国からの口ポカンのわがまま要求で、麻生太郎氏は、約束守んないし日本にメリットなし。渡劇をコプンプンまるでブチ切れし、おじゃんとなった。お次は、共通通貨。20年ほど前に中韓の経済学者が、ヨーロッパの共通通貨ユーロみたいにアジアも真似してみない？と議論スタート。ところが、アジア各国の経済パワー格差で、通貨統一には、強力なタッグ関係が必要だった。しかし、中韓は、お得意の歴史問題で日本を牽制。またかよ。協力とか無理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 。とこれも絵に描いた後で終わった。最後は、日韓トンネル。1981年、九州から韓国のプサンまでを、海底で繋いじゃおう。と夢の日韓トンネル構想で盛り上がる。2000年代には首脳会談でも話され、日本の技術ならいけるっしょ。と言われたが、総工費10兆円超のビッグプロジェクトに、出すの出さないでしっちゃかめっちゃかになり、夢は夢のままで終わった。